今日もあの石、いるかな。ゴール地点より石が気になるタイプ。見つけた。尻尾が高速モードに突入。まずはクンクン確認作業。昨日の匂いと変わってないかチェック中。よし、今日も元気そうだ。この石、完全に友達だと思ってる。おっと、軽くタッチも忘れずに。反復、これが日課。はい、満足。じゃ、散歩再開しますか。でも帰り道でもう一回寄る。別れの挨拶、大事だからね。